東京編、皆様、楽しんでおられるのでしょうか。一つ、分かったのは、万太郎は、峰屋からの仕送りを当てにしているということ。感動してくれと言ったときは、男らしかったのにね。やっぱり、お坊ちゃまですね。史実を探ると、その仕送りのせいで、峰屋のモデルの造り酒屋は。ということは、綾が峰屋を継いだとしても、竹雄が助けてくれると信じましょう。当時は、住むところは、オーナーさんに直接交渉するシステムだったのでしょうか。不動産屋さんができたのは、いつからなのでしょうね。峰屋のお金で買っちゃえばよかったんじゃない?とも思ったのですけど、それだと面白くないですね。やっぱり万太郎とは友達にはなれないなと思う私です。というか、はっきり言っちゃうと私の嫌いなタイプなのでしょうね。竹雄はよくやってるなぁと感心します。第28話のあらすじです。たどり着いた長屋の軒先で、倉木が植物標本を燃やそうとしていたところをギリギリで止めた万太郎。お金を払うから標本を返してほしいと交渉しているところに、倉木の妻 A がやってきて倉木を咎める。その後、長屋の住人たちの誘いで夕食をごちそうになった万太郎と竹雄。万太郎は長屋に空き部屋があると聞き、